ようございます。ミキニャからの鶏集合。よいしょよいしょよいしょ。餌いきます。この中に入ってるの入れておくとさ、あっという間になくなっちゃうよね。やっぱもう毎朝こうやるとか、自動餌やり機時間でやるとかじゃないと、もう食べたいだけ食べちゃうね。今日はね、レバニラ夜するから、レバーね、ちょっとお裾分けするよ。大してないってか。ね、キジちゃんはみんなにひょろひょろつつかれちゃうから。あんま見えてないよね。最初あげたところをさ、巻いたところにさ、行かないもんね。鶏ってさ、忘れてこっち最初にあげたのにさ、最新版のところに行っちゃう。こっちにいっぱいあるんだよ。キジちゃん、そう、こっちがいっぱいあるからよかったね。むしろね、クロコちゃんお気の毒少ない。来た。毛づくろいし合う中だもんね。よしょ、お散歩。昨日卵取るの忘れてるから、もうすでに3つある。また後から産むから、今のうちに取った方がいいね。よいしょ3個。昨日1個産まなかった人がいるね。これあれだな、ちょっとキジちゃんだね。昨日産まなかったの。ちょっと茶色、なんていう、黒っぽい白の卵がないし、お尻がね汚れてきちゃってるんだよね。食欲はあるんだけど、ちょっとまたなんか心配な感じ。お尻が汚れ始めるとさ、ちょっと元気なくなりがちだよね、今までね。はい、元気出していきましょう。お散歩。なんか昨日靴洗ったけどさ、ここに干したらなんか多分おしっこかけられたと思う。猫かなんか洗い直す。簡単だよね。シャラシャラってやっちゃう。二度でもお散歩行きます。さっさと行け。